皆さんこんにちは。今回は初心者向け直剣モッドランキングということで、片手直剣のモッドスキルのランキングです。モッドスキルっていうのは青い字で追加効果って書かれたやつを装着できるスキルをモッドスキルっていうんですけど、これの片手直剣バージョンが初心者がフロアボス周回するのにすごく便利で、手軽に高い威力を出せるんですよ。直剣モッドがなぜ強いのかっていうのはこの記事に書いたんですけど、この双剣士の記憶有事をっていうスキルが常設イベントのアナザーワールドで手に入るんですけど、これを装着するとめちゃくちゃ強いからなんですよ。詳しくはこれを見てもらえればと思います。リンク貼っておきます。でモッドスキルに追加効果って書かれたソードスキルを装着するには、これ枠が空いてないといけなくって、最初から全部解放されてるわけではなくて、でこの3枠目を解放するのがめちゃくちゃ大変なんですよ。だから最近ツイッターでどの直剣モッドを解放すればいいかって悩んでる人を見かけたんで、たまたま片手直剣のモッドスキルがオーダーでいっぱい当たったみたいな人とかいて、まあ、そういう人に少しでも参考になればと思います。でまあランキングって言ってもどれが一番強いとかじゃなくて、このゲームってどれが一番強いかっていうよりはスキルの組み合わせのゲームなんで、組み合わせで強いかどうかが決まるんですよ。だから単純に強さのランキングっていうより、まあ、今回の選定基準としてはボスの弱点をついた属性になっているか、スキル威力、ここの何パーセントダメージっていうやつが高いかどうか、全体攻撃か単体攻撃か、モブ狩りしやすいかどうかです。あとは縦傷が乗るかどうか、忠義の盾キズメルっていう有名な最強スキルがあるんですけど、これの最強バフ効果が乗るやつと乗らないやつがあって、ソードスキルの攻撃モーションによって決まってるんですよ。詳しくはこの忠義の盾キズメルの評価っていう記事を読んでもらえればと思います。リンク貼っておきます。あとは刻印が乗るか、刻印デバフっていうスキル効果があって、俺が持ってるやつだとこれなんですけど、これ敵に当てると次のダメージ2倍になるんで、まあ、正確には2倍じゃないんですけど、まあ、かなり強いと。でこの刻印が乗るかどうかってどういう話かっていうと、メニュー、ステータス、パートナー装備ってやって、これ小春って言うんですけど、主人公がソロの時にずっとついてくるパートナーのことなんですけど、このスキル1にセットしたやつ、スイッチって書いてあるんですけど、これスイッチ枠って言って、自分がスイッチを打った時に小春もこのスイッチにセットしたやつを連動して打ってくれるので、これで連動して打った時に小春が先にこの刻印のスキルを敵に当てて、でその後にその自分が打ったスイッチの攻撃が当たるかどうかっていうタイミングの問題ですね。これって10秒間働くんで、10秒以内に攻撃しないといけないんで、刻印が乗るかどうかってかなり重要になります。特にこの目の前にいるこのカオス倒滅戦って案内にいるんですけど、メニュー右下イベント一覧でカオス倒滅戦っていうのがあるんで、これ押してここ来れるんですけど、これで出てくるボスってクリティカル耐性あるものがいるので、クリティカル出せない状況でもこの2倍っていうのが効いてくるので、クリティカル関係ないのでここで特に重要ですね。でまああとこのボスの弱点をついた属性になってるかっていうのは、まあどの属性もいいんですけど、土属性だけはちょっと微妙なんですよ。でこれ霧雨さんが作った SAOIF スキルレコードまとめっていうサイトなんですけど、これほんと便利なので皆さん使ってみてください。土属性の直剣モッド、これが8000回復の追加効果ついてるんですけど、この回復効果って高い威力に直結しないんですよ。 HP が残ってるほど強いやつ使うなら別ですけど、直剣もっと基本そういう感じじゃないんで、まあ、土属性はランキングで下の方になります。あとさっき言ったこの縦傷、これ打ってから直剣モッドを打つまで連続して打つんで隙が生まれやすいんですよ。だから今言ったこのカオス倒滅戦やるときに隙が生まれやすいんですよね。でこれほんと一撃でも食らうとかなりやばいんで、カオス倒滅戦ってちょっとプレイヤースキルがいるっていうのもあるし、これカオス倒滅戦ならソロで挑むのが基本になってくるんで、小春が一緒なんですけど、フロアボス周回って掲示板だと小春いないし、
掲示板って左上メニュー右下イベント一覧からこれクエスト掲示板へって下の方にあるんで、これ進んでやるクエストをキャラクエスト掲示板って言うんですけど、ソロ専用なのに小春いないので刻印乗るかどうかとかじゃなくて、まあ、縦傷のがいいっていう感じはしますけど、ただ縦傷って入手困難なんですよ。まあ、これと同じような効果を持つ万全の備えユナっていうやつもあるんですけど、まあ、それもちょっと手に入れにくい感じなんですよね。でまあ刻印なら片手コンの星4確定オーダーとかで比較的手に入れやすいっちゃ入れやすいんで、まあ、そっち重視ですかね、選定の理由としては。あと直剣モッドの入手方法としては、この動画撮ってる時点で来た、まあ、期間限定なんですけど映画の復刻オーダーが来てて、まあ、このスクリーンヒーローキリトっていうのもランキングに入ってるんですけど、まあ、これで当たるやつとか、まあ、片手直剣オーダーこの動画撮ってる時点でこれも来てるんですけど、あまりおすすめはしないですね。まあ、引いても全然いいんですけど、どっちかっていうとこの突き進め英雄キリトが欲しいなら引いた方がいいかなって感じですけど、特にこのモッドステップアップオーダーっていうのが来た時は、まあ、片手直剣が出やすいラインナップだったらこれが一番狙いやすいんじゃないかと思います。アクトさんがオーダー解説動画出してるので、よかったら見てみるといいんじゃないかと思います。この動画撮ってる時点でのこれは結構直剣モッドが出やすい感じなので、まあ、あとはバースデーオーダー、例えばこれキリトですけど、キリトのバースデーオーダーとかキャラの誕生日に出るオーダー引いてもいいけど、まあ、ちょっとピンポイントでは狙いにくい感じがしますね。だから、まあ、今のところはモッドステップアップオーダーで直剣モッドいっぱい来たら引くのがいいかなって。一番いいのはこのステップ5とかでスキルが4つくらいピックアップされてて、その4つのうちどれか出るやつで直剣モッドがステップ5に来てるやつ理想なんですけど、それが、まあ、とにかく入手方法そんな感じで、早速ランキング紹介に入ります。1位、お茶会最小アリス。お茶会最小アリスについては、まあ、これ解説記事書いたのでよかったら見てもらえればと思います。簡単に言うとモブ狩りしやすくて刻印が比較的乗りやすくて、このカオス討滅戦の特位置、今明国繁獣ってなってますけど、明国釈者、あ、これ2週間ごとに変わるんですよ、ボスが。カオス討滅戦って、でそれでこの特位置の明国釈者ってなった時に弱点属性が残闇属性なんですよ。だからそれに効くっていうので、まあ、ゲーム進めていくとちょっと壁になるので、残闇属性であるお茶会採取アリスはすごくいいって話で、あとは有名最強スキル夜空に咲く青バラキリト、最強スキルレコードランキングっていう動画でも紹介したんですけど、これが闇属性ダメージを強化するスキルレコードなんですよ。これと相性がいいっていうのがすごく大きいです。で次第2位、スクリーンヒーローキリト。これも残闇属性でカオス魔人、さっき言った明国釈者ってやつですね、それに効くんですよ。でこのスクリーンヒーローキリトって公式が攻撃モーション出してるんですけど、これ攻撃モーション早くて短いんですよね。だからこのカオス討滅戦のカオス魔人周回するときに立ち回りしやすいっていうのが大きくて、まあ、同じセット内にキリト3枚以上っていう発動条件あるんですけど、キリトのスキルなんで、まあ、片手直剣でキリトって普通にいっぱいあると思うんで発動条件満たしやすいし、まあ、さっきのお茶会採取アリスはキリト1枚でも装備すれば発動しちゃうんで、まあ、こっちは攻撃力が1000上昇するやつなんで、扱いやすさから第2位にしました。第3位、スキルフルドキュメントキリト。これも選定理由は残闇属性だからです。まあ、なんでそんな残闇推しかっていうと、まあ、そのカオス魔人に効くっていうのもあるんですけど、50層以下のフロアボスってどの属性の直剣モッドでも、まあ、ある程度効率よく狩れるんですけど、でカオス135もこれソロカオス弱点属性っていう記事書いたんですけど、ソロカオスってカオス討滅性のことなんですけど、
カオス135って装備可能レベル135の冥黒防具を作るために周回する難易度、近境値のことで、まあ、さっきの155って得位値のことだったんですけど、この135でも弱点属性が、例えばこの残風だったらピンポイントで残風じゃなくても、まあ、なんとか回れるっちゃ回れるんですよ。ただ、155からはかなり厳しくなってくるんで、カオス魔人だったら残闇でピンポイントに入ると、かなり楽になるので、あとは最深部110のウィッチカオスもダー闇属性って言って闇入ってるので、まあ、これも周回しやすいんじゃないかと思います。ただこれ発動条件がシリカのスキル1枚以上なので、片手直剣のシリカってこの動画撮ってる時点では多分ないんで、それがちょっと発動条件満たしにくいっていうのもありますね。まあ、とりあえずこれが3位ですね。次第4位、バクツリ領域キリト。これ4位と5位残生属性にしたんですけど、5位とちょっと迷いました。ユイのスキルを1枚装備しって書いてあるんですけど、これは、まあ、配布ユイって呼ばれているあの星さんの安らぎの笑顔ユイっていうやつあるんですけど、まあ、それがめっちゃ強いっていう動画前やったんで、それのリンク貼っておきます、動画説明欄に。まあ、それがあるんで条件を満たしやすい。でまずこれいいっていう話の前に、残生属性がいいっていうのがなぜかってちょっと話すと、まあ、この有名スキル青バラキリトって生属性ダメージが低下するんですけど、これじゃなくて試し切り一線キリトっていうのを持ってる場合は、これ闇が低下して生属性ダメージが上昇するやつなんで、もしこっち持ってる場合はこれのがいいですね。残生の直剣モッドを狙ってオーダー引いた方がいいですね、こっち持ってる場合は。あとはこのフロアボス弱点属性っていう記事書いたんですけど、74層フロアボスグリームアイズの弱点属性が残生属性でピンポイントで入るんですごくいいっていうのと、ソロカオスだとカオス110のカオストロールが突生属性なので、まあ、一応生属性弱点入ってるので弱点つくことになると。あとはストリクトハーミットカオスってやつ、これが生属性弱点なんで、まあ、効くかなって感じですね。でなんで残生他にもあるのにこっちかっていうと、これ攻撃モーションめっちゃ遅いんですよ。多分もうトップレベルで遅いんですけど、遅いのでさっき言った刻印が乗るんですよね。刻印がズバ抜けて乗りやすいっていうので、ただまあフロアボス周回って、まあ、掲示板とか迷宮区基本小春なしでやると思うんですよ。迷宮区はパーティー組むし、掲示板は他のキャラ来るし、まあ、小春いないんで、まあ、じれったいかなっていうのはありますね。めっちゃ遅いんで、カオス討滅戦じゃなかったらもうほんとじれったくなると思いますけど、まあ、カオス討滅戦が壁になると思うので、まあ、これを4位にしました。次第5位、彦星勇気。こっちはモーション早いです。技名にピアスって入ってるんですけど、ピアスって衝撃モーションめっちゃ早いので縦傷のバフが乗ります。もう本当は俺最初これを4位にしてたんですけど、まあ、正直どっちもいいスキルなんで、第5位は彦星勇気でした。で次第6、7、8位くらいまで残風属性の直剣元です。残風属性の直剣モッドをなんでこのランキングあたりにしたかっていうと、カオス135のカオスカガチが弱点残風でドンピシャなんですけど、このランキングの1位から3位のカオス155って残闇がピンポイントだったと思うんですけど、135でピンポイントなのこれだけなんですよ。残属性まで入ってピンポイントなの。だからここら辺のランキングにしました。ただ、この、遊戯シノンってやつが、覚醒パワーライズで風ダメージが上がるやつなんですけど、これが、シノン3枚以上装備時っていう発動条件が厳しくて、まあ、覚醒パワーライズで、この動画撮ってる時点で、今のところ出てるのこれだけなんですけど、覚醒ついてないパワーライズだったら、人魚姫リズベットとかあるんですけど、まあ、これ結構、発動条件厳しいんでそこら辺はちょっと微妙ですけど、まあ、とにかく6位から紹介します。6位ジューンランオセチ勇気。これ技名がバーティカル入ってるんですけど、発想ストーリークリアで手に入るこのマンオブザデイキリトもバーティカルって入ってるんで、だいたいこれと攻撃モーション同じような感じです。でこれって
で、同じザンカゼの直剣モッドのディライトドリンク勇気と効果がすごい似てるんですよ。ダメージ 50% 上昇と攻撃500上昇。ただこのディライトドリンク勇気の追加効果の2つ目のアスナ1枚以上っていうのがマジで発動させにくくて、片手直剣のアスナってほとんどないし、アスナの覚醒アビリティって言ったら、まあ、例えば覚醒パワーライズのキュートな狼娘アスナっていうのあるんですけど、それ装備すると、まあ、さっき言った遊戯シノンとか、まあ、一緒に装備するか問題になってくるし、まあ、キュートな狼娘アスナ持ってるなら使うといいかなって感じもしますけど、こっちの純乱おせち勇気は勇気のスキル2枚で、片手直剣の勇気って結構あると思うんで、こっちの方が発動条件は満たしやすいかなって思うんですよ。純乱おせちのが、純乱おせち勇気自体が勇気のスキルなんで、もう一枚勇気セットするだけで使えますね、この効果が。まあ、あとは覚醒のアビリティの勇気つけてもいいしって感じで、このディライトドリンクと迷ったんですけど6位にしました。で、第7位の方がディライトドリンク勇気にしました。このディライトドリンク勇気って技名ピアス入ってるんですよ。で、さっきの彦星勇気と同じ攻撃モーションなので縦傷が非常に入りやすい。やっぱりこのアスナセットの発動条件がかなり厳しいんで7位にしました。第8位、身支度乙女リーファ。これは技名がスパイクって入ってて、で、これ攻撃タイプ移動範囲って書いてあると思うんですけど、まあこれ大体の人が持ってると思うんですけど、この冴える剣祭キリト星3のやつ、これもスパイクで移動範囲って書いてあるんで、これ全く同じ攻撃モーションです。で、これなんか突進する感じで、まあ、直線上に突進していくんですけど、その直線の軌道上のモブに攻撃が全部当たる全体攻撃で、なんか円形の範囲とか扇形の範囲にモブを収めてまとめ狩りするみたいなのはできないんで、まあ、ちょっとモブ狩りがしにくい。ただキリトを1枚以上装備時っていう発動条件は簡単に満たせる感じですね。で、やっぱりこれスパイク系で突進するので、ちょっと刻印が乗るかどうかは、まあ、距離調整しながらっていうか、まあでもこれ冴える剣祭キリトで刻印乗るかどうか試してみればいいか、まあ、今度ちょっと試してみようかな。ちょっとわかんないんで、このスパイク系が使いやすいかどうかですね。多分ボスに近づいて攻撃して多分当たるまで多分ちょっと時間かかるのかな。そういう点でもしかしたらこれ純乱おせち勇気どうなんだろう、ディライトドリンク勇気より上かな、上な気がしてきた。ちょっとまあなんかちょっと使ってたことないんで、まあ、わかんないんですけど、まあ、多分あれだな、ディライトドリンクが8位かもしんない。まあ、とりあえずここではこれを8位っていうことにしておきます。正直どっちもいいスキルです。で、第9位からはザンミズの直剣モッドですね。このフロアボス弱点属性の騎士のこの47層のレイヤー、レイヤーザレギオンバタフライってやつなんですけど、これ弱点突水で、まあ、水属性が弱点入ってるんで効くことは効くんですけど、だいたい3発くらいで倒せないとレイヤーが飛び上がったりして攻撃当たらなくなって攻撃判定出なくなって、で、すごい倒すのに時間かかってめんどくさいことになるんで、そのレイヤーを倒せるくらいの実力にまでなる必要があるんですよ。だから、まあ、結局まあ普通に40層フロアボスのブラッケン水属性で周回した方が早いってなるかもしんないですけど、まあ、それ以外だとカオス135のストームグリフィンカオス、これが弱点属性突水なんで、まあ、水弱点つけるのでいいのかなって思います。まあ、あとは47層のダンジョンボスとかにも効くんじゃないかなって思います。で、あとはこの覚醒パワーライズのキュートな狼娘アスナ、これがアクアコンバージョンって言って水属性ダメージが上昇するやつなんで、これを持ってる場合はザンミズの直剣モッドを狙ってみてもいいかもしれません。まあ、あとはフロアボス弱点属性でこのラングレンってやつ、81層フロアボスですね。これの弱点属性がザンミズなんですけど、まあ、掲示板だと直剣モッドだと倒すのに時間かかるんで探検の方がいいんですけど、これ状態異常が弱点に入ってるんで、まあ、探検がすごくいいんですよ。ただ迷宮区周回するときは全員でザンミズの直剣モッドで行った方が効率よく周回できるので、迷宮区だと
状態異常スタックちまちま積み上げていくより全員で一気に直剣モッドをぶっ放した方が早く回れるので、まあ、そういう点でも残水の直剣モッドあるといいと思います。で第9位雪空のプレゼンターアリス、もう第9位にした決め手は刻印が乗る。モーションがちょっと使いにくいんですけど、片手直剣のスラスト系なので発動してから初撃が敵に当たるまでちょっと時間かかりますね。まあ、片手直剣のスラスト俺これちょっと持ってるので、このフェアリーウィンクリーファっていうのをちょっと発動してみます。これ後ろにちょっと下がってから攻撃する感じ。あとは発動条件がキリと1枚以上なんで満たしやすいですね。あと全体攻撃なので、まあ、モブ狩りできなくはない感じですね。威力的にはこの最近出た彩り勇気にちょっと劣るのかな、わかんないですけど、まあ、こっちは単体攻撃なんでやっぱりモーションが使いにくいといえど刻印が乗るっていうのはいいと思います。第10位彩り勇気、これ技名スラッシュって入ってるんですけど、まあ、同じスラッシュって入っている英才の戦闘術エイジ持ってるんでちょっと見てみると、撃ってからちょっと後ろに下がる感じですね。ちょっと初撃モーションが速そうなので刻印が乗りにくそうな感じしますね。でまあ勇気3枚以上装備時なんで、まあ、なんとかなるかなって感じの発動条件ですね。やっぱ刻印乗りにくそうなのでさっきの雪空のプレゼンターを9位にしました。でもなんかこれも結構強そうですね。こっちって攻撃力が500上昇なんですよ。彩る勇気は攻撃力1000上昇なんで、まあ、ここが大きいかもしんない。まあ、縦傷乗るような気がするので、どっちかっていうと。これ10位にしました。第11位、しばし停留キリト。まあ、これはビート系なんで、この読みにくい四字熟語のキリト、これ星さんのやつ。これ確か階層攻略のストーリーでもらえたと思うんですけど、これもビート系ですね。で、このビートキリト打つと、これこんな感じで初撃早いですね。縦傷はおそらく乗りますね。ただ、ちょっと追加効果が、ダメージ 50% 以外だと弱点ダメ 20% だけしかないので、あとやっぱり残属性の弱点ダメージっていうと残属性が弱点のやつにしか効かないっていうのもあるんで、これは、まあ、11位にしました。で12位からは残秘属性の直剣モッドを選びました。カオス155のカオスワンアイドってダー秘属性なんで、なんか直剣モッド効くのかなって思ったんですけど、まあ、やっぱり打属性秘属性なんでちょっと微妙なんですよね。1枚じゃきついっていうのは、うん、なんかでも俺やったことないからわかんないんですけど、眼帯アリスっていう直剣モッド2枚持ちを可能にしたやつ、配布有事をつけた時みたいに威力が出るやつを2枚持ちできるようにするスキルがあるんですけど、これですね。これ持ってない場合はきついし、持っててもまあ、ダー非属性なんで、どっちかっていうと、斧もっと集めた方が、まあ、ダ属性なんで、で、オーダーにピックアップで来やすいので、まあ、そっちの方がまだ集めやすいですね。眼帯アリスってマジで入手困難なので、まあ、あとはパワーライズ4って言われる、まあ、さっきパワーライズ3って紹介したと思うんですけど、パワーライズ4っていうのもあるんで、まあ、それ一緒につけると強いので、残非属性の直剣モッドって言ったらなんだろう、掲示板のワンアイかな、20層フロアボスのワンアイドザビーストってやつが残秘弱点なので、まあ、それで瓶集めとかしたり、あとは非属性なので、まあ、みんな初期装備で持ってるこの黒き先駆者キリト、これの発動条件が残秘ヒットって続くやつなんで、まあ、これ満たしやすいと。あとは俺が持ってるこのピエロエギルってやつ、これも覚醒のパワーライズ3で非属性ダメージが上昇するやつなので相性がいいですね。というわけで第12位とどめの一撃キリト、これは技名がリコイルなんで、確かこれも回想ストーリーで手に入ったと思うんですけど、これリコイル系なんですよね。で、攻撃モーションが一緒だと思うんですけど、まあ、撃ってみるとこういう感じですね。ちょっと初撃入るまで遅いので、縦傷はほぼ入らないと思っていいです。で、キリト3枚装備時が条件なので、まあ、満たしやすいっちゃ満たしやすいと思います。
第13位、縁日散策遊戯王、まあ、これはブレイズっていうやつなんで、まあ、同じくこれブレイズって書いてある初期モッドキリト、この解放する力キリトとちょっと攻撃モーションが似てるんですよ。まあ、初期モッドキリトはこういう感じなんですけど、縁日散策はこの扇形の攻撃範囲よりちょっと斜め後ろに少し範囲が広い感じなんですよね。これこういう感じの少し広い感じ。ただ縁日散策は単体攻撃なんで、あとは火傷状態の敵に対してっていう発動条件がちょっとめんどくさいですけど、まあ、さっきの初期装備の黒き先駆者キリトはバーストで発動すると火傷にするっていう効果になるんで、まあ、通常発動だと一定確率でって書いてあるんですけど、まあ、一応火傷にはできると、まあ、第14位、初期モッドキリト、これ解放する力キリトってやつ、まあ、一応その全体攻撃でモブ狩りしやすいっていうので、やっぱり火傷状態にしないといけないっていうのもあるし、ちょっと使いにくいんですけど、まあ、それでもモブ狩りしやすいっていう点で、まあ、縁日散策より上かもしんないな。ただスキル威力低いんですよ。ちょっと一番最初に出たモッドスキルなので、で次からは残土属性の直剣モッドなんですけど、覚醒パワーライズだとこのしびれたドラーゴシリカってやつ、これ土属性ダメージが上昇する覚醒パワーライズで、リズベットをつけると攻撃力が上がるモアデバンっていう効果ついてるんですけど、これ持ってればまあ少しいいんじゃないかって思うんですけど、やっぱり残土は最初言ったと思うんですけど回復効果ついてるんで、まあ、ちょっと微妙かなと、まあ、それでも一応紹介します。15位、強敵募集中勇気、これなんでかっていうと、まあ、バリアント系なんですよね。技名が同じくバリアント、まあかなり珍しい片手直剣のアスナなんですけど、これと攻撃モーション一緒です。バリアント放つとこういう感じ、初撃早いです結構。でしかも全体攻撃なのでモブ狩りがしやすい、それが大きいですね。ただアスナ1枚以上装備時っていう発動条件も厳しいし、まあ、回復効果もついてるんで、まあ、残土の中だとモブ狩りしやすい攻撃モーションってことで15位にしました。次16位、クローニビータキリト、これはリズベット1枚で攻撃500上昇って、これも発動条件がちょっと微妙で、まあ、ブレイクゲージ増加量が多いっていうのはなんか使えそうな気もしないでもないような、ただまあやはり回復効果がついてるんで、それと全体10連撃で攻撃モーションがめっちゃ長いんでちょっとめんどくさいということで第16位にしました。これは技名がテンペストって入ってるんですけど、まあ、これ同じくこれテンペストってやつ持ってるんでちょっと打ってみますと、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10、あ、なんか数え方変だったけど、まあこういう感じですね。で第17位、これで最後です。波乱の追走撃リーファー、あ、でもこれ第17位にしたけど案外いいかも。なんか単体攻撃でモブ狩りできないから17位にしたんですけど、発動条件がキリト1枚なんで発動させやすいっていうのは大きいですね。あ、でもそれでもやっぱそうだな、スラントなんで攻撃モーションすごい短くて早くていいんですけど、まあこれを一番下にしちゃいました。以上で初心者向け直剣モッドランキングを終わりにします。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録してもらえると次の動画作りのやる気が出ます。では失礼します。